んにちは、こんばんは、するのです。今日はね、iPhone 5S に iOS 7.1 をバージョンアップをして使ってみたいと思います。今回は iPhone 5S の方でバージョンアップをしますので、まず設定をして、そしてここの一般を押して、そしてソフトウェアアップデートをダウンロードしてインストールしたいと思います。いやー、iOS ね、7.1 にバージョンアップしようとしたらね、なんと設定を繰り返していたら、なんと設定画面がなんと真っ白になって何も映らなくなってしまうという症状が現れてしまいました。これはどういうことですかね？ちょっと僕もね、まだわかりませんが。いや、これ、どうすればいいんですかね？本当に困りましたね、っていう感じです。いやーね、iPhone 5S ね、実はね、電源をね、入れ直したらね、なんとね、iOS 7.1 が入りました。いや、Apple までね、問い合わせしたのは実にね、恥ずかしいですね、ちょっと今日は。こんな簡単なことがわからなかったなんてね、僕もね、ちょっとおっさんになったと自分は感じております。iPhone 5S のアプリとか機能とかはね、また動画でアップしていきたいかなとは思います。以上、ご視聴ありがとうございました。こちらに関連動画。チャンネル登録。お願いします。